僕は楽器の弾き方が全てだと思ってるんですね。まず楽器を自分が果たしてどのように扱えるんだろうかと、そこからだと思います。おまけに僕の場合こうやってこのストラディヴァリウスという魔法の楽器を使うということ自体がですね、まずこれがですね大きな壁なんですね簡単に鳴らせないし、こんな夢のような音が出るんだこれはっていうことを、とにかくどこかで自分のものにしたいんですね。これはね、ストラディヴァリウスを弾いたら分かります。まあ、聞いても分かるかもしれない。ストラディヴァリウスにしかない音が本当にあるんですね。これだけじゃなく他にもね、素晴らしい楽器たくさんあるんですよ。でもみんなその人たちも、それを作った人たちもこの音に憧れて目標にして作ったんですね。だからすごいですよね。この人がそういう意味では一番最初にそれを作り上げた後、その後からたくさんの人たちが出てきたけど、彼を誰も超えてないっていう。Thank you.
僕らはメロディー屋ですから、メロディーをどう弾くのか、このグルーヴという根底にあるものに対してメロディーを当てていく。前ぼーっと弾いてたんですけど、なんとなく自分が弾いてればピアニストが合わせてくれるだろうと思って、今そうじゃない。なんかピアニストが作るグルーヴとビートの波にピチッとそこを見つけて、そこを感じながら弾く。で、人と人とのコミュニケーションですから、ピアニストと僕だった。で、そこでのこのやり取り、毎日毎日違ってしまうので、ね、自分の体調もコンディションも、またこの街もこのホールも来てくれている人たちもみんな違うので、そういう意味では毎日毎日が新鮮です。